サビニャニゴは、スペインアラゴン州、ウエスカ県のムニシピオ。アラゴン語ではサミアニ語であるが、スペイン語表記が公式名である。サンタオロシア山から見たサビニャニゴの町標高は780メートル。アルトガリエゴ群の中心都市である。ウエスカ県の県とウエスカからの距離は52キロメートル。ピレネー山脈からテナダニーを南下したガリエゴ川が、 支流のアウリン川と合流する地点の西側にサビニアニゴの町が形成されている。付近は東西に長い盆地となっており、この盆地には墓などの町もある。19世紀末にはピレネー山中の内陸部を通ってスペインとフランスを結ぶ鉄道路線の建設が計画され、1893年にはサビニアニゴにも線路が通じた。この路線はサラゴサを出発すると、 サビニャニゴ、墓、カンフランク、オロロンサントマリーを通って、ポーに至った。北は、ビエスカスやイエブラデバサと、東はボルターニアと、南は、ラスペーニャスデリグロスと、南東は、バルバストロと、西は、カルデアレナスや墓やビリアヌアと接している。気候は、西岸海洋性気候であり、欠片の気候区分によると、CFB である。 1954年1月には31日には観測史上最低の摂取マイナス25度を記録し、1951年7月28日には観測史上最高の摂取39.8度を記録した。自転車競技が盛んであり、アマチュア選手による自転車レースが開催されているほか、毎年9月に開催されるブエルター・エスパーニャでは、 ステージのスタート地点やゴール地点となることが多い。サビニャニゴは主要なスキー場へのアクセス拠点であり、パンティコサスキー場から 30km、スペイン最大のフォルミガルスキー場から 38km、カンダンチュスキー場から 44km、アストンスキー場から 47km である。ありがとうございます。